ワイン&子供ど真ん中プロジェクト。この番組は忍ぶ心を形に、心の葬儀社株式会社日本天霊と、大人も子供も明日も仲間でいられる安心の居場所、児童発達支援放課後等デイサービスアスパルの2社の提供でお送りいたします。ワインさんリスナーの皆さん、こんにちは。第1第3火曜日の午後2時より生放送でお送りいたしておりますワイン&子供ど真ん中プロジェクト。11月になりました。この時期、神社で可愛い姿を皆さん見かけませんか？七五三ですね。7歳、5歳、3歳の子どもたちの成長を祝う日本の行事。神社やお寺などで七五三詣を行い、感謝の気持ちを込めて報告祭りと言ったらいいでしょうか。そんなことを行っています。七五三では親が自分の子どもの長寿の願いを込めた千歳飴を与えて食べるという習慣があります。千歳飴という名称は1000年、つまり長く長生きという意味だそうです。千歳飴は鶴亀や松竹梅などの縁起のいい図案の書かれた千歳飴袋に入っています。この袋を引きずるように持っている子どもたちの姿が微笑ましい今日この頃です。このようなお話をしておりますこのスタジオ、千住から世界に発信、シーウェブからお送りいたしております。この番組へのご意見ご要望、ワインさんへの歌のリクエストをお待ちしております。千住アットマークcwave.jp、 こちらのメールアドレスにお送りください。最初にワイン&子どもど真ん中プロジェクトと宛名をご記入いただきますと助かります。千住アットマーク cwave.jp、ぜひぜひ皆様のメールをお待ちしております。よろしくお願いいたします。さあ、お待たせいたしました。本日のゲストをご紹介いたします。綾瀬進学塾塾長の庄屋則博先生です。本日のテーマは天下国家を支える人材を育てたいです。庄屋先生、こんにちは。こんにちは。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。早速です、自己紹介をお願いいたします。はい、この北千住の隣の、綾瀬ですね、から徒歩10分ぐらい、東京武道館の近くですね、東綾瀬中学校から徒歩1分のところで、綾瀬進学塾という塾を、6年前に開きまして塾長をやっています、庄屋則博と言います。どうもよろしくお願いします。よろしくお願いします。庄屋先生、はい、庄屋っていう名字は、はい、なんか珍しいなと思うんですが。あ、珍しいですよね。これはどっか地方の、お名前なんですか？そうですね、庄屋の 95% は、はい、山口県です。山口県で、山口県で、はい、なおかつ小郡町ってところと、はい、徳山駅、今周南市ってのになってるんですけど、はい、旧徳山市ですね、うん、この2つに集中してます。で、まあ、もともとその毛利に滅ぼされた大内家っていうのがあったんですけど、はい、大内っていう、はい、大名がいて、はい、その配下の末春方の家来に庄屋っていうのがいっぱいいて、で、まあ、そのうちの末裔ということでございます。はい、由緒正しき庄屋先生ですね。いやいや、実はその敵の毛利君と剣道の試合で戦ったりとかで、ね、してたんですけど。わかりました。はい、はいはい、山口県
といえば、まあ、日本のこの国を支える偉人がたくさん輩出されているかと思います。本日のテーマは天下国家を支える人材を育てたいということですけれども、この山口県のご出身の皆様方はこのことを誇りに思って子どもたちにこうそういう精神っていうんでしょうか、そういったものを伝えていらっしゃるんでしょうか。そうですね、あの社会の先生ですね、小学校中学校高校の社会の先生とかは、まあ、教科書に載ってないようなエピソードもよく話をしてくれますね。まあ、例えばあの総理大臣のエピソードだとか、田伏町っていうちっちゃな町からもあの総理大臣が岸とか佐藤とかが出てたりとか、まあ、そんな話も、あと吉田松陰の話とか明治維新の話とか、そういったこともまあ、ちょくちょく話をしてくれるので、へえそんなもんなんだって小学校の頃から聞いておりました、はい、もう子どもの頃から、はい、もうそういう話を聞いて、はい、ね、ちょっと、私の経験上全くなかったことなんですが、そうなんですか。そうなんだ。どんな話を具体的に聞くんですか。あ、そうですね、例えば伊藤博文って、昔伊藤俊介って言われてたんですけど、はい、まあ、吉田松陰が安政の大獄で処刑される前に、伊藤君、君は将来大政治家になるから、頑張って勉強しなさいというふうに言われて、で吉田松陰処刑された後も、あの偉大な吉田松陰先生が僕は大政治家になるって言ったんだから、絶対間違いなく僕は大政治家になるって思って、まあ、実際初代総理大臣になったと。いうような話とかを聞かされて、ああやっぱ言葉の力って、うん、その一人の少年を総理大臣にしちゃうぐらいすごいんだっていうのを、まあ、話を聞いてたんで、まあ、塾の先生になるとしたら、まあ、そういう先生になりたいなと思って、うんうんうん、まあ、志しました。なるほどね、はい、じゃあ子どもの頃、まあ、社会の先生から、まあ、そういう話をいろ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 聞かされて育ってきたわけですから、やっぱ天下国家を支えるような人間になるんだという思いを、やっぱ山口県の、ね、県民は結構上昇志向強いです。ありますか。そうですね、例えば、うん、まあね、さっきの岸佐藤っていう総理大臣だけでもなくて、実はその徳山高校って僕出てるんですけど、はい、徳山高校の OB は宮本賢治って、まあ、あの旧共産党の議長ですね。あ、もううちの高校の OB だし、はいはい、こうなんか東京とか大阪に攻め上っていくような意識がなんか高校生ぐらいになったら自然にこう身についている感じですね、はい、東京や大阪へ攻め上っていく、 そうですね、そういう心、はい、出来上がるわけですね。そうですね、とりあえず学区のトップ校に行く子はもう大体東京本社で採用だから、はい、東京に行くっていうのがもう前提です、はい、うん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 、そうですね、はい、その攻め上がっていくっていうのはすごいですよね。そうっすか。いやだって攻め上がっていくしかないんで。ないだって、ここだよね攻め上がっていくしかないっていうところが、他に選択肢ないから。他に選択肢がない。いやだってそうでしょ地元で働きたいっつっても大卒は東京で一括採用だから、うんうん、東京に攻め上っていくしかないんですよ、うん、なるほど。そういう風にこう育っていったわけですね。まあ、了解です、はい、了解です。はい、今お話伺ってますと山口県出身の偉人の方々って結構いらっしゃるかなと思うんですけれども、ね、はい、先生がこう影響を受けた人っていらっしゃいますか。そうですね、吉田松陰先生ですね。吉田松陰先生聞いたことありますよ、はい、そうですね。でもどんな方かちょっと教えてください。ああ、はい、吉田松陰先生は松下村塾っていう塾の先生です。松下村塾、どんな字を書きますか。はい、松下村塾ですね。あ、それで松下村塾って読むんだ。吉田松陰の松が松なんで。ああ、そっかそっか。で陰が影なんですけど、はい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 、はい、
で、その吉田松陰の下の、まあ、塾ってことで、で塾生にはあの兵隊を作った高杉晋作だとか、はい、伊藤博文だとか、はい、山形有朋とかがいて、なんか聞いたことがある名前ばっかりですよ。最後の2人はあの総理大臣、日本の1代目と2代目あですね。はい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 、高杉晋作もね、そうです、有名ですよね。作った人ですね。うんうんうん、でそういう人を教えてたんだ。そうですね。あの9歳で、明倫館っていうその藩校、いわゆる毛利藩の藩の学校の師範、いわゆる教授に9歳でなって、ちょ先生待って、9歳で教授になったの？そうですね。で農民の彼は。毛利高近公ですね、毛利の殿様に11歳から御前講義をしてたと。御前講義ってお殿様に講義する？殿様に農民の11歳の少年が勉強を教えてたと、政治とか軍事とか学問を教えていたと。すごいね。そうですね、そんな人がいたんだね。そうですね、うんうん、で先生はその吉田松陰先生どんな影響を受けました？そうですね、実は私名前が松屋なんで、はい、あだ名が松陰って呼ばれて、ああそれ呼ぶわ。あの友達によくあの宿題とか勉強を教えていたので、うんうん、でも小学校の頃から僕は塾の先生になるんだろうなと思っていて、うん、どうせ塾の先生になるんだったら吉田松陰先生のような塾を作ってそういう先生になりたいなと思って、はいはいはい、小学校の頃からいたんですね。はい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 、小学校の頃からそういう気持ちがあったわけですね。そうですね、うんうんうん、松陰先生のような塾が作りたかった。そうですね、うんうんうん、もうちょっと具体的に教えてください。はい、まあ、実はニューヨーク州立大学に行った時の話なんですが、まあ、ちゃんと4年行って卒業、はい、留学して卒業してきたんですが、その時にヤン教授っていう先生が言った言葉がとてもこう心に残っていて、はい、ヤン教授ってちなみにあの日本人の奥さん持ってて、はい、京都大学卒業した台湾系アメリカ人の教授で、はい、結構世話になったんですけど、はい、彼が言っていたのは、日本人の学生はアメリカ人の倍は勉強してんだぞと、なんでか教えてやろうかと、はい、日本人は貿易によってあの大量の利益を得なきゃいけないと、で、はい、アメリカ人のお前らはそこら辺掘れば鉄も石油も取れるだろうと、あだけど日本は鉄も石油もないんだと、はい、日本の資源ってこれだけなんだぞと、頭脳だけなんだよと。なるほど。で日本の製品の方がお前らのメイドインアメリカのものより良くなかったらお前ら買わないだろうと、物やサービスが日本のものの方が優れていないと、はい、日本人は自給自足ができるのは3000万人だけなんだよと、はい、今人口1億2000万人いるんだと、うんうんうん、9000万人分の石油と食料を輸入しなきゃいけないから、はい、日本人は必死に勉強せざるを得ない環境にいて、そういう運命なんだと。なるほど。見てみろそこの小屋をと。こいつは高校3年生で習ってる数学で、お前らの大学2年生の数学の面倒見てんだろうと、うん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 、そのぐらい日本の勉強ってアメリカより進んでるんだ。でそうじゃないと日本って生き残っていけないんだと。確かにうんうんうん、うん、っていうのをヤン教授からまあいろいろ聞いたんだけど、それが一番心に残ってて、はい、あやっぱり日本の資源って頭脳か、うん、塾の先生やっぱなんなきゃなと思っては帰ってきた。なるほどね、まあ、そんなとこです、はい、先生一つ質問なんでしょう。塾の先生になるのに、はい、なんでアメリカの州立大学なんか行かなきゃいけなかったんですか？はい、実はですね、はい、私数学は得意だったんですよ。はい、数学が自慢じゃないけど外部模試満点取ってたんで、はい、まあ、偏差値75オーバー取ったんですけど、英語は、まあ、通常5だったけど、はい、まあ、偏差値65って、まあ、5の中の下の方、はい、5なんだけど下の方だったんで、まあ、ちょっと極めようと思って極めようと思って、はい、で洋楽は好きだったんですよ、ロックは、はい、
どんぐらい好きかっていうと、高校の時に洋楽 CD100 枚持ってて、はい、で大学卒業時洋楽 CD200 枚持ってたんですね。すごいですね。ロックンロールじゃーって感じで、うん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 、まあ、あとはまあ好きな勉強の分野の、まあ、国際政治学、はい、だったら日本語の知識はあるから、まあ、英語読めなくても、まあ、あの年号と人名と土地の名前あれば大体、まあ、これ書いてんだろうみたいに、うん、まあ、大体、知識はあるだろうって感じで、はい、まあ、で一応、あ、まあ、どうせ この機会なんで、あのちょっとプチ自慢しておくと、お願いします。卒業する1個前の学期に、はい、ベストスチューデントアワードって言って、はい、まあ、ベストスチューデントが1位ですね。学年1位取って、はい、すごいですね。ですごい。で卒業学期にそのまんま1位でゴールしようと思ったら、はい、1位の子にまくられて2位で卒業しちゃったってですね。でも2位だってすごいじゃないですか。まあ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 、まあ、そんな感じで一応英語と数学を教えられるようになれば独立できるじゃないですか。はい、一応まあ英語はあのアメリカ人よりは得意と。アメリカ人より得意。状況にして帰ってきました。だから今入塾テストを受けて合格した人には入塾の手続きの時に、うん、そのニューヨーク州立大学の時の優等生の証書を2年生3年生4年生の時のを見せてます。あ、でお札みたいに透かしが入ってるんで、はい、こうやって明かりにこうちゃんとこう当ててですね、うんうんうん、こう透かしが入ってるの、はい、ちゃんと確認してください。確認してもらって、ね、どこぞ の, あの、ね、ヤクルトの監督の奥さんみたいに、ね、学歴詐称はしてないですよっていうですね。なるほどね、はい、そういうことで、うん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 、はい、一応そんな感じでございます、はい、アメリカ人よりも英語が得意っていうことは、あ、国際政治学に限りね、もすごいですよね。だ先生ね、はい、そういうものすごいこう教育を身につけた先生が今進学塾やってるじゃないですか。あ、はい、生徒さんたちそのすごい英語をきちんとした英語を聞かされるんだから、これは幸せですよね。ああ、おかげさまで、うん、まあ、今ずっと学年1位開業以来出てるんで、すごいです。やっぱりネイティブ英語違いますよね。ああ、どうもありがとうございます。おお、わかりました。はい、今お話を伺っていて、山口県からぜひ足立区綾瀬のその綾瀬進学塾のことについて興味を持ってきちゃったので、そちらのことも教えていただいてよろしいでしょうか。綾瀬進学塾は、教科書、あ、足立区の採択教科書の教科書準拠の、塾ですと。綾瀬で唯一の集団塾ですと、うん、先生、その教科書準拠よく分かんないですが、どういうことでしょう。あ、だから、例えば教科書でユニット1っていうのがあったら、それと同じ本文で塾の授業をやるってことです。ああ、で普通の塾ってどうかっていうと、大手の塾だと、例えば綾瀬だったら仙道の南側は、はい、うちは仙道の北にあるんですけど、はい、仙道の南側は葛飾区なんですよ。あ、区が違うんだね。採択教科書が違うと本文違うし単語も違うんですよ、はい、で普通の塾は、まあ、例えば年間6、70万円払ってくれるんだったら、そんな問い合わせを断んないじゃないですか、うんうん、うちは断るんですね。あ、だから足立区の採択教科書の準拠ワークで塾の授業をやるんで、で、だから普通の塾は学校の単語と塾の単語が全く違うんですけど、うちの塾は学校の2週間前に、勉強をして学校で当てられた時に答えられるようにと。で、まあ、人間ミスはするけど、定期テストで90点を取って通知表で 5を取ろうという趣旨で、授業をやってます。だから、まあ、進学塾ほど難しい問題はやりません。おう、なんで、うんうん、教科書レベルだからです、うんうんうん、でその代わり教科書レベルで9割を目指そうと。もちろん全員が取れるわけじゃないけど、9割を目指そうと、うんうんうん、まあ、そんでもって一応定員が10人なんですけど、はい、各学年、はい、うんうんうん、現在、学年1位が2人、学年2位が2人、学年3位が1人いるという状況です、はい、うんうんうん、なるほど。もう
足立区の教科書を使って その足立区の学校に、適用できるように教えていただいてる。だから、まあ、一応東中って言われる東綾瀬中学校から徒歩1分のとこなんですけど、蒲原中っていうその隣の中学校ですか、足立区の他の中学校からもちょろちょろはいます、各学年1人2人ぐらい。だ足立区の足立区の区民であれば別に問題ないよ。問題ないと。はい。それと天神からも2人ぐらい来ましたけどね。定員10人っていうのは結構少ないですね。少ないですね。はい。なんか意味があるんですか？そうですね。あの開業するときにラーメン屋の店主がこうちゃんと面倒見られるのが12人までっていう話を聞いたんで。はい。であとはその、まあ、うち塾で前から3列目までに全員座らしてるんで。はい。ってことは一番後ろの子も鉛筆がこう止まってたら、はい、ぼーっとしてるか分かってないかどっちか。なるほど、なるほど、なるほど。なんで、大丈夫かってこう声かけをして、うんうんうん、分かってないようだったらもう一回ゆっくり説明してあげるとか。なるほど。まあそういうことがやれる人数、一人一人に懇切丁寧に指導できるということですね。そうですね、はい。なるほど、はい、ありがとうございます。それでは最後に告知をお願いいたします。はい、はい、告知ですね、おこれで出ました、ね。あ、はいはい、それこれ小4小5のみって書いてあるんですが、はい、おかげさまで今小6中1中2中3が定員で満員になっておりまして、うわ小6も入れません。うわなんで、あの小4小5のみちょっとわずかな人数なんですが、はい、多少募集しております。うわ人気も絶大ですね。そうですね、8割紹介1割看板1割ホームページなんで、あ8割紹介です。素晴らしいです、はい、だからそれだけ素晴らしいことやってるってことですよね。そうですね、一応大手の塾の3分の2の経費で、うん、はいはい、元いたところのですね。はい、はい、なんで、まあ、お財布にも優しいと、はいはい、で今11月無料体験または12月無料体験または冬季講習無料体験と、はい、あと、この放送を聞いてということであれば、はい、入塾金5500円免除と、はい、図書カード5000円プレゼント。うわすごい、はい、または誰か足立区民の小4か小5あるいは来年3月になったら新小4ですね、はい、紹介していただくと、はい、5000円の商品券、うわ素晴らしい、を差し上げております。はい、はい、以上でございます。連絡方法を教えてください。はい、電話番号 03-6802-6702 でございます。 03-6802-6702 ですね。まあ、またあの綾瀬進学塾のホームページでも問い合わせフォームがあるんで、あそれに登録してもらってもいいんで、はい、はい、綾瀬進学塾のホームページですね。はい、わかりました。はい、ありがとうございます。もうもっともっとちょっと実は綾瀬進学塾のお話を伺いたいので、またぜひこちらのスタジオに遊びに来ていろいろ教えてください。本日ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。綾瀬先生でした。ありがとうございました。さあ本日お二人目のゲストをご紹介いたします。株式会社安心堂代表取締役の丸山優子さんです。テーマは郷愁を誘う沿線グラスです。丸山さんこんにちは。こんにちは。よろしくお願いいたします。お願いします。早速です、自己紹介をお願いいたします。はい、2020年に家業を継ぎました、株式会社安心堂代表取締役丸山優子と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、2020年って言いますと2年前ですから、コロナの真っただ中っていう時でしょうか、始まった頃ですよね。はい、また大変な時にお家を継いでしまったというか継がれたかと思いますけれども、はい、大変ではなかったでしょうか。めちゃくちゃ大変でした。めちゃくちゃ大変だった、はい、いきなりでしょそうですね、ついで、はい、どんな状況だったんですか。あの2020年の4月に家業を継ぐことがもう先に決まってたんですよ。4月ですね、はい、でその中でコロナが、まあ、あの感染拡大してきたので、もう2月の段階でもう印刷の受注がもう全くもうなくなってしまった、ゼロになってしまった。4月に継ごうと、はい、で2月に受注がもうなし、はい、それ最悪でしょ。はい、最悪です。最悪のスタート、はい、スタートの前のスタート、
はい、そうですね、スタートの。どうしましたそれ。まあどう、まあ、どうすることもできなかったので、うん、正直一瞬本当に継ぐかどうかっていうのは一瞬迷いました。まだ4月まであるから、はい、やめたって言っちゃおうかと思ったそうですね、うん、継ぐべきかどうかっていうのは、はい、一瞬考えました。一瞬考えた、はい、でどう結論が出たの。まあ、ただ今辞めたところで、うん、ね、父と母をこう見放すわけにもいかないし、はい、あと状況がその安心度だけが悪いわけではなくて世の中全体的に悪くて世の中こう皆さんやっぱり不安の中頑張ってらっしゃったので、うんうん、私ももうとにかくやれるところまでやってみようという覚悟をしました、うん、あ、なるほど。だから安心堂さんだけが商品が売れなくて潰れそうってことじゃなくて、はいはい、世の中がコロナで全部ダメだから頑張れるんじゃないかと。そうです、皆さんやっぱり頑張ってらっしゃる姿はいろいろ見てたので、うんうん、はい、あとは、その先代の、はい、ご両親を見捨てるわけにはいかないという。そうですね、はい、うんうん、ということで、はい、でもやっぱり状況は悪いでしょ。そうですね、本当に、まあ、あの頃本当にこう人と人が会っちゃいけないような世の中 で、まあ、生命を維持するのが最優先で、はい、果たしてその安心堂が今までやってきたことって一体何だったんだろうなっていうふうに、考えました。安心堂が今までやってきたのは何だったんだろうな、はい、まあ、生命を維持することにはやっぱ印刷ってことは必要ないじゃないですか。なるほど。だけど今までこう仕事をいただいてたっていうこと、その印刷の価値って一体何だろうっていうことをまたゼロから見直してみようっていうふうに、うん、はい、印刷の価値は何だろう、うん、ゼロから見直してみよう。そういう意味ではまあ不景気良くないんだけど、うん、ちょうどいいスタートだったかもしれないですね。そうですね、まあ、本当今となってはあのがなかったら今がないっていうぐらい、うん、こう本当にこう自分が会社を継いでこれからどうやっていこうっていうことを真剣に考えた時期でもあったので。なるほどなるほど、はい、大変ではあったんですけどよかったなって思います、うん、じっくり考えたわけですね。じっくり考えました。そのじっくり考えた中で、はい、何かいい案が出たんですか。はい、その時たまたま知り合いの飲食店さんの社長さんから、はい、ボトルに印刷してほしいっていうご依頼があって。ほうほうほう。で当時飲食店さんも大ダメージを受けてた時で、はい、国がお酒を販売してもいいよっていう許可を半年か6ヶ月間こう出してくれるっていうことになったっていうことで、はい、その販売用のボトルに印刷してほしいっていうご相談だったんですね、うん、販売用のボトル、はい、ボトルってお酒の。そうです、これぐらいちっちゃいボトルだったんですけど。あ、そういうのね、はい、印刷してあげ、はい、何を印刷してあげたんですか。それはお店のロゴを印刷して。お店のロゴをそこに印刷してあげたんだ、はいはい、そうです。まあ、期間が半年っていうことなので、うんうん、1日でもやっぱり早く売った方がいいだろうと思って、はい、ものすごいスピードで印刷を仕上げたら、うん、すごい喜んでくださって。喜んでくれるよね、はい。でもそのやっぱり姿を見た時に、はい、あ、うちの印刷の価値ってここにあるんだなと。うちの印刷の価値はここにある。どこにあったの。そのやっぱり何もない、その印刷されてないボトルはただのボトルなんですけど、ロゴ一つ印刷されただけで、はい、やっぱりそのお店のオリジナル商品になる、はい、ロゴが一つ入っただけでお店のオリジナル商品になる、はい、ですごい喜んでくださったので、はい、これはその私が印刷しているものはただのものじゃなくて、はい、私安心堂が今までやってきた仕事っていうのは宝物を作ってるんだなっていうことを感じることができました。なるほど。安心堂さんが今までやってた仕事というのは宝物を作っているということだったと、はい、気がついたわけですね、はい、そうです、はい、社長、はい、何でしょう。その宝物って、はい、あれ？あれ、あれです。塩泉グラス。はい、そう、塩泉グラス、はい。俺見た。ありがとうございます。あれいいよ。ありがとうございます。あれ、宝物。すみません。2人でなんか話が盛り上がってるというか、あれとかそれとか。塩泉グラス。
すみません、その宝物を生み出した沿線グラス、最高の3つの言葉、すみません、よくわからない方もいらっしゃいますので、ちょっと仕切り直しで、生み出されたその沿線グラス、旬さんは分かってるみたいですけれども、ぜひ皆様に教えていただけますでしょうか。社長、写真ちょっと、はい、これ、はい、ってきました、はい、おー、これ見た、はいはい、これがね社長、はい、SNS で投稿されたんですよ、はい、でこれ見た瞬間ね、私これ売れると思ったんですよね。おー、来たと思ってありがとうございます。でそこでね、私作詞家ですので、はい、そのなんでそういう気持ちになるのかっていうのを、うん、こう作品に込めるというのが仕事ですから、うん、この沿線グラスを見た時に、なんで自分は売れると思ったんだろうって自分に問いかけたんですよ、うん、そしたらね、なんかね、懐かしい気持ちになったのね、はい、うん、社長質問、はい、私はなんでこれ見て懐かしい気持ちになっちゃったんですかね。そうですね、やっぱりその、まあ、駅っていう存在そのものが、はい、やっぱりこうその自分たちがこう育ってきたこの町の、うん、まあ、こうある意味シンボルだったりとか、あとこうね、巣立っていくその一つの、まあ、場所だったりとか、はい、そのこう思い出深いものだからだと思うんですよね、うん、社長ロマンチックですね。そうですか。うん。よかったです。ね。だから駅は出会いと別れの場所。はい。うんうんうん、うん、そうです。はい。質問。はい。社長。はい。社長美人だから。いやいや。きっとなんかすごくロマンチックな思い出とかあるんじゃないかなと思って聞きたいんですけど。はい。この沿線グラスの駅の中で、はい、社長さんが思い出深い駅というのはありますか？あります。どこですか？ちょっとロマンチックとは程遠いんですけど、大師前駅。大師前駅あの西新井大師のそばの大師前駅ですね。はい。ここでデートの待ち合わせしたとかそういうことあるんですか？残念ながら違うの？そうじゃないの？はい、じゃあその、じゃあ社長さんの思い出をちょっと聞かせてください。はい、小学校というか2歳からの中学1年まで西新井本町というところに住んでまして、はい、でその頃のやっぱ最寄り駅が大師前駅だったんですよ、うんうんうん、で、まあ、当時、まあ、父が、仕事忙しくてなかなかこう家にいないことが多かったんですけど、はい、お休みの時とかになるとじゃあお大師様でも行こうかって言って、みんなで参拝に行って、うん、こう屋台でこう何かこう日頃は買ってもらえないようなおもちゃを買ってもらったりとか、はい、あと近くの飲食店でなんかみんなでラーメン食べたりとか、はい、いいですね、そういうのをやっぱり思い出しますね、うんうんうん、はい、おもちゃみたいの買ってもらった時、うんうん、どんな気持ちでした？やっぱり嬉しかったですね。なかなか、まあ、父とその触れ合う時間さえこうあまり取れなかったので、まあ、そういう時にこう買ってくれたというのはすごくやっぱり思い出深いしね、すごい楽しんで遊ばせてもらいましたね、うん、はい、お父さんの腕にこう血がみついてこのなんか引き上げてもらったり持ち上げてもらったり、多分そうですね、やってもらってたと思います。やってもらってた、はい、まあ、ちっちゃかったら肩車してもらったり、まあ、3姉妹なので誰か一人だけって言うとなかなかなかったですけども、奪い合ったのねそうですね、じゃあ奪い合ったのも思い出の中入ってますねそうですね、はい、喧嘩してました、ね、喧嘩しながら喧嘩しながらだけど楽しかった、はい、そうですね、素敵な思い出ですね、はい、ありがとうございます。だからあのグラスを見ると、はい、例えば社長さんの場合は、うん、大師前の駅の名前のところに今のような思い出を思い出すということですね、はい、そうですね、うん、ちょっといいですか、はい、シャドウさん、はい、シャドウさんはこの北千住から竹の塚の間の駅で何か思い出ありますか？突然振られましたね、うん、できればロマンチックがいいんですけどねシャドウにロマンチック求める旬さんなかなか厳しいですやはり北千住ですかね。北千住、うんうん、このスタジオも北千住ですけれども、ね、うんうん、この北千住ってこの数十年本当に毎日変わって
もう場所があっちだったらこっちだったらあれ出口どこだったろうっていうほど北千住変わってると思うんですよね。なるほど。でこの沿線グラス見てもう一番最初に思ったのは満員電車。満員電車、うんうん、もうどこにロマンチックがあるだろうと思いますけど、もう満員電車です。もう学生時代、うん、OL 時代もう今では考えられないほどのぎゅうぎゅう詰めで、そうですよね、もう乗って乗ってやっと北千住着いたら、それまで扉開かないですよね、ぎゅうぎゅうで、うんうんうん、開いたらもう新鮮な空気がふーっと吸えるっていう、どこにロマンチックがあるか分かりませんけれどもとにかくね、もう満員電車でぎゅうぎゅう詰めだったのが北千住でやっと開いて、乗り継ぐからみんながうわっと出る瞬間に、はあ、空気が吸えましたっていうのが、はい、思い出になります。シャドさん、その頃さ、はい、北千住ってさ、駅ってあのホームが人であふれて、乗り換えの時にね、だからちょっとあれ、ね、押されたりしたら大変なことになってましたよね。本当ですね、うん、あれはなんでみんな、あの時の日本人私たち強かったですね。そうだよねちょっと押されても踏ん張ってましたね。ね、はい、うん、そんな話してる俊さん、俺俊さん思い出はありますか。俺はやっぱりね、サラリーマン時代、竹の塚の駅から電車乗ったんですよ。で竹の塚の駅でこう並んでね、始発電車に乗ってでバーッと行って、真ん中の方に立つ、そうしないと途中降ろされちゃったりするから大変な、ところが真ん中辺がね、また暑いんだわ今ね、地下鉄乗り入れる車両も冷房入ってるでしょ。あの頃なかったの、冷房がすごいですね。真夏で満員電車で太陽、朝日が当たってね、もう朝ぐちょぐちょになってねもう大変だった。もう通勤、会社着くまで一足か帰ってたからね。全然ロマンチックじゃないね今日はね本当に何がロマンチックのお話をですよ ねもうどうしましょう丸山先生、これちょっと先生じゃない、先生前の人だ社長、はい、これ北千住から竹の塚しかないの、この沿線グラスって。いや、そんなことないです。そんなことないの、はい、あ、じゃあ、よかったです。もうロマンチックの話って汗だくの話で終わっちゃいそうでしたもうよかったです。じゃあぜひその他の沿線グラス、はい、ご紹介いただけますでしょうか。はい、今11路線23種類 の、はい、あのグラスがあります。はい、はい、じゃあ社長さんがね、その中で思い出深い2つぐらいの路線紹介してもらっていいですか。はい、わかりました。じゃあ1つ目いきましょう。はい、お、これは、はい、これは、和歌山電鉄さんの、岸川線というあのグラスになります。これ知らないよね。そうですね、うん、はい、なかなか、そうですね、あ、東京の人は知らない方多いじゃないですか、ね、うん、じゃあどんな思い入れがあるんですか。これはあの沿線グラスっていうものをその初めてこう企画してよ、いや、世の中に出そうって言った時 の、はい、あの最初 の、 あの4種類のうちの一つになります、うん、はい、なるほどね、はい、うんうん、じゃあまだこれ売れるかどうか分かんない、そうです、手探りの時に作ったやつですね、はいはい、そういうのってやっぱり思い出入りますよね。そうですね、あと、まあ、そのグラスを作るときに、はい、あの私の個人のフェイスブックグループでこういう企画を今度始めるんだけど、どの沿線がいいか、あの一緒に考えてくれる方いらっしゃいませんかっていうメンバーを募集したときに、はい、あのメンバーになってくれた方からのご提案だったんですけど、はい、その方のやっぱり思い出が、うんうん、あの今はあの長野県在住なんですけど、はい、和歌山県出身 で、うんうん、であのすごくこう思い入れがあって、この和歌山電鉄さん一度やっぱり廃線の危機を迎えたんですけど、はい、住民の皆さんがやっぱり何とか存続させようと思って、うん、こう、まあ、地域で一致団結してこう何とか守ってきたっていう経緯があったので、うんうん、すごくいいなっていうふうに思って、はい、選ばれてました。いい話ですねはい、じゃあ社長もう一個お願いします。はい、今度は、はい、おっ、これは焼酎入ってないね、はい、これこれはあの JR の高山本線、はい、飛騨大阪、飛騨金山間ですね、うん、はい、でこれはあのあそこにあのゲロ駅ってあるんですけど、あの、はい、ゲロ温泉 の、うんうん、あのところにあるお蕎麦屋さんからあの、はい、グラスを作ってもらえないかっていうふうに、はい、
ご相談いただいたんですけど、はい、やっぱりこうコロナ禍こう観光業 もう大打撃を受けてて、こうなんとかこうやっぱり地域を盛り上げたい、はい、みんなにやっぱりこう何かこうなんていうんですかね、まだまだこう諦めずに頑張ろうよっていうような思いをさせたいっていうのもあって、その地域の皆さんでこうグラスを作りたいっていう話になって、はいはい、ぜひってことでご依頼をいただきました。なるほど、はい、社長分かったよ俺、はい、なんでこの沿線グラスを見ると懐かしい気持ちになるか、はい、社長の、うん、大島駅ね、車道さんの北千住駅、私の竹の塚駅、今の2つもね、沿線もそうだし、もう一人一人がそれぞれの思い出があって、その駅名を見るだけで昔のそういう記憶がファーッと蘇るからでしょ。はい、そうだと思います、うん、はい、でもう一つ言うと、その沿線にこう自分のこう愛情というかね、こう入っているからでもあるんじゃないですか。あります、はい、社長これやっぱり一人一人の心の宝物になる作品ですよね。あ、嬉しい、そう、ありがとうございます。いいもん作りましたよね。ありがとうございます。やっぱこれ売れるよ売れる、素敵ですよね、絶対売れる。もうこの沿線グラス作ってほしいとか、はい、売ってほしい、買いたいとかっていう方は多分今日今ご覧になっておじいらっしゃると思うんですが、どういうふうに連絡をしたらいいんでしょうか。はい、あの販売の方は基本的にはネットショップでやってまして、あ、なんかあ、これね、はい、これね、はい、はいはい、で全ての沿線のグラスを販売してるわけじゃないんですけれども、はい、こちらの方QR コードを読み取っていただくか、はい、つなぐつむぐベースで調べていただくとネットショップにつながります、はい、でグラスを制作したいっていうご相談については、はい、あの安心堂の方に直接ご相談をいただければと思います。はい、はい、社長さん一つ質問、はい、なんでウェブで全部売らないの、地方まで買いたいんじゃない。 それはあのやっぱりそのまず制作したいっていう方の思いがないとこのグラスっていうのは制作をされないじゃないですか、はい、でやっぱりあの私としてもその地域その地域の何かこう支えになったり希望になってほしいなっていう思いがあって、はい、沿線グラスっていうのを作ってるので、はい、ぜひ欲しいっていう方はなるべくその地方に足を運んで実際買っていただきたいなっていうふうに思ってるので。あ、そっか、その地方のお土産屋さんとかで売ってるんだ、はい、そこで買ってほしいんだ。そうです、はい、独り占めするわけじゃないんだ、はい、そうです。社長優しいしね、その地域の人のことを本当に分かってますね。ありがとうございます。素晴らしい、その地域行って買ってください。はい、ぜひね、はい、うん、はい、ありがとうございます。いや、やはりね、素敵なお話でした。またいろいろな沿線グラスを作りになると思うんです。こちらのスタジオにぜひ遊びに来ていろいろご紹介いただければと思います。本日本当にありがとうございました。ありがとうございました。安心堂の丸山優子さんでした。ありがとうございました。ありがとうございます。はい、本日も楽しいお話を伺ってまいりました。それではインフォメーションのコーナーに移らせていただきます。まず最初は本日最初のゲスト、綾瀬進学 塾長の庄屋典弘先生からのインフォメーションです。綾瀬進学塾では無料体験の生徒さんを募集しています。小学校4年生5年生の限定募集です。11月、12月、冬季講習などがございます。ぜひお問い合わせをお願いいたします。綾瀬進学塾で検索をしてください。よろしくお願いいたします。続きまして、本日お二人目のゲスト、安心堂代表取締役の丸山優子さんからのインフォメーションです。本日のお話の中にもありました沿線グラス、ぜひお問い合わせやご購入はインターネットでお願いいたします。 QR コードで検索していただく方法もございますし、つなぐつむぐベース、
ビースは BASE つなぐつむぐベースで検索をしてください。ぜひ素敵な商品をご購入ください。続きまして、株式会社日本天霊からのインフォメーションです。葬儀のことで悩んでいませんか？日本天霊では明確な費用の提示、親身に丁寧で分かりやすい説明、そして日本天霊の会館使用料は無料とするなど、安心してご依頼いただける葬儀会社です。葬儀のことで悩む前に、ぜひ一度足立区矢在家の日本天霊にお越しください。次に、新型コロナウイルス感染拡大防止対策のお知らせです。日本天霊では今現在も新型コロナウイルス感染拡大防止対策を徹底的に行っております。安心して日本天霊にお越しください。最後に、日本天霊からのご提案です。葬儀の生前見積もりを取ってみませんか？葬儀の予算や会場、参列者など葬儀のイメージを考えることで、自分が何を準備したらよいのかが分かってきます。足立区矢在家の日本天霊までお電話お待ちしております。続きまして、児童発達支援放課後等デイサービスアスパルからのインフォメーションです。児童支援スタッフ募集のお知らせです。常勤、パート、アルバイトを募集しています。児童指導員、保育士、教員、いずれかの資格をお持ちの方、また大学生や未経験の方も募集しています。元気な子どもたちの笑顔を増やすお仕事です。ご興味のある方は QR コードを読み取ってお友達追加をお願いいたします。続きまして、教育講座のお知らせです。11月27日日曜日、10時から11時、発達障害児の性教育講座を開催します。子育てが今よりもっと楽しくなる大事な大事な性のお話。興味関心のある方はぜひご参加ください。参加希望の方は QR コードを読み取ってお友達追加をお願いいたします。続きまして、ワインさんからのインフォメーションです。ワインさんは CD を3枚今出しています。3枚をご紹介いたします。まず最初、ファーストアルバム愛愛愛、こちらは消費税2000円足す消費税です。2枚目は2度目のさよなら透明な心です。こちらは1000円と消費税になります。3枚目は平成ぷよぷよ音頭大好きレインボー保育園、令和になっても平成ぷよぷよ音頭と言われていますが、とても楽しい可愛らしい音頭です。1000円足す消費税、ぜひ皆様ご購入ください。ご購入は全国の CD ショップでご注文、インターネットショッピング、そしてワインさんのコンサートで販売しております。続きまして、ワインフェイスブックのお知らせです。毎日更新をしておりますので、ぜひご覧いただけると嬉しいです。詳しくはワインホームページをご覧ください。平和の和、音楽の音、ワインで検索をどうぞよろしくお願いいたします。はい、本日も楽しい素敵なお話を伺ってまいりましたが、あっという間の50分でした。またぜひ今日のお二人にお越しいただいて、もっともっといろいろなお話を伺いたいと思います。ワイン&子どもど真ん中プロジェクト、この番組の提供は忍ぶ心を形に、心の葬儀社株式会社日本天霊と、子供は遊びの天才
そんな子どもと本気で遊ぶ大人がいる児童発達支援、放課後等デイサービス、アスパルの2社でお送りいたしました。次回の放送は11月15日です。それでは次回までお元気で。さようなら。